引っかかる、その裏側にこだわる、報道するラジオ。こんばんは、水野明子です。そして毎日新聞ホット兵庫編集長の平野幸男さんです。どうもこんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。昨日安倍総理が記者会見をいたしました。はい。集団的自衛権の行使を認めるように憲法の解釈を変えようとする動き、昨日大きく安倍さんが踏み出したということになりますが、ラジオネーム月見団子さんが早速くださいました。はい。昨日の記者会見テレビで生中継見てました。失礼ですが、質問する記者の人たちの突っ込みどころが甘すぎる。報道するラジオはしっかりやってください、ってくださって。本当ですね。はい、ちょっとね、逃げの姿勢がね、答弁にも目立ったし、その上でまた突っ込んでないですよね。質問になかなかそのまま答えていらっしゃるのかどうかわからないという場面が何回かありましたけれども、報道するラジオスタッフみんなで頑張りたいと思います。はい。昨日どういうことを安倍さんがおっしゃったのか、集団的自衛権というのは日本が直接攻撃をされていなくても、他の国を守るために武力行使するということですよね。で、昨日の会見に大きなパネルを2枚用意してはって、総理があれだけのパネル持って喋るというのはちょっとあまりないですね。ないことでしょうね。しかも中の引用したそのシーンがね、なんか唐突でしたですね。どんなものだったかと言いますと、まず1枚、駆けつけ警護という言葉が書いてありました。日本の NGO や PKO の要員が武装集団に攻撃された時、今のままだったら近くにいる自衛隊が助けに行けないじゃないか、それでいいのかというふうに安倍さんはおっしゃったんですね。もう1枚のパネルには船の絵が描いてありました。でこれはアメリカの艦船を、例えてありましたね。外国で活動している日本人がその場所で何か起こった時、何か有事になった時には、アメリカの艦船が助けてくれるというイメージで、その船に乗っているのは子供を抱えたお母さんの絵が描かれてました。で、邦人を助けて運ぶアメリカの艦船が攻撃を受けた時、今だったら自衛隊が助けられない、それでいいのかというふうに安倍さんはおっしゃったわけです。それと私が見てたら、命と暮らしを守るという文言が何回も出ましたね。極めて法理論の話をしてるはずなのに、情緒的でしたですね。かなり力が入っているというのは感じますね。身振り手振りもありました。そして、カメラ目線で、話をなさるというところもありました。集団的自衛権の行使容認へと大きく舵を切ってはいるんですが、昨日の印象では子供を守るという言葉ね、それからあなたの子供や孫を守る、国民の命と暮らしを守る、そしてもう一つ出てきた言葉、限定的なものであると、集団的自衛権限定的なものなんだという考え、このあたりを強調したかったんだろうなという印象は、強調したかったのはそういうことですけども、受けましたが、だけど専門の学者というのはこう、それは事実のその覆い隠し隠蔽ではないかと、本当のところの意図をしているところを隠すためにそういうことを使っているんじゃないかという批判も後でかなり強く出てましたですね。本当のところはどうなんだろうかというのが今日の私たちが迫ってきたいテーマでございます。まずは昨日の会見を受けていろいろな反応があったわけですけども、千葉アナウンサーこんばんは。はい、こんばんは。そのあたりを伝えてもらえますか。はい、それではお伝えします。安倍総理大臣が昨日、集団的自衛権の行使容認に向け憲法解釈の変更の検討を加速する方針を示したことを受けて、自民公明両党は今月20日に正式に始まる与党協議に向けた準備を急ぐ一方で、野党は国会で徹底審議を求めております。集団的自衛権については先ほど水野さんも説明されてましたけれども、日本が直接攻撃されていなくても日本と密接な関係にある国が武力攻撃を受けた場合に自衛隊が武力を使って阻止するという権利です。政府はこれまで憲法9条の平和主義の理念を踏まえて集団的自衛権の行使はできないとしていますが、
安倍総理大臣は昨日行使できるようにする憲法解釈変更の検討をスピードアップさせる方針を表明しました。これを受けて今日各閣僚から発言が相次ぎ、麻生副総理兼財務大臣は憲法を守るために国民の安全が守られないなんて話は本末転倒も甚だしい、そういう意味ではきちんとした判断をされたと総理を支持しました。これはですね、どういう意味ですか、ね、憲法を守るために国民の安全が守られないなんていう話は本末転倒も甚だしいっていうのは、国民の安全を守るという名目さえ立てれば憲法を無視して何をしてもいいという意味にも聞こえてしまう発言なんですけれども、うん、麻生総理はこう発言をしまして、そういう意味ではきちんとした判断をされたというふうに話をしております。はい。そして行使容認に慎重な公明党から入閣している太田国土交通大臣は議論を見守っていきたいとしまして、支持するとは明言しませんでした。来週20日からは与党協議が始まる予定ですが、自民党の高村副総裁は今日党の役員連絡会で年末に予定されている日米防衛協力の指針、いわゆるガイドラインの改定を睨みまして、できるだけ早く協議が整うことが望ましいと述べました。これに対し公明党の山口代表は党の参議院議員総会で議論を尽くすことが重要だと述べて、協議を慎重に進める方針を改めて強調しました。一方、民主党や日本維新の会など野党8党は今日幹事長・書記局長会談を開きまして、衆議院と参議院で全ての党が参加して徹底的に議論できる場を設けるよう与党側に求めていくことを決めました。この問題で各党は立場は違うんですけれども、国民的議論が必要という点では一致しました。集団的自衛権を行使できるようにする憲法解釈の変更について、日本維新の会とみんなの党は賛同していますが、はい、共産党、生活の党、社民党は反対しています。民主党は党内に賛成と反対の意見がありまして、ゆいの党と新党改革は慎重な姿勢を見せております。一方、安倍政権が集団的自衛権の行使容認に向けて踏み出したことについての海外の反応ですが、はい、アメリカ政府は議論を歓迎し支持すると表明しまして、日米の防衛協力の拡大につながることに期待感を示しました。しかしアメリカのメディアの中には、憲法は政府の思いつきで変えられるものではないという批判をしているところもあります。そうですか。はい。そして韓国ですが、はい、韓国は外務省の報道官が論評を発表しまして、過去の歴史による周辺国の疑問と憂慮を払拭すべきと釘を刺していますが、朝鮮半島の有事では日本の後方支援も必要になる可能性もあることから、韓国政府は正面から反対はしていません。そして中国政府は強い警戒感を示していて、中国外務省は中国を含むアジアと国際社会は日本の真の狙いに対して強く警戒しているとして安倍政権を牽制しました。今のところ入っている情報は以上です。はい。報道するラジオ、今日のゲストはですね、軍事ジャーナリストの前田哲夫さんでございます。前田さんには軍事の専門家として、じゃあちゃんと見ていただこう、安倍さんがやろうとしてはることは具体的に何をどうすることなのかというとこですね。そしてまあその結果私たちがどうなるのかで、結局安倍さん何度もおっしゃいました、命と暮らしが守られるのかと、ね、そこのところを聞いていきたいと思います。そんな軍事ジャーナリストの前田哲夫さんにご質問を皆様から寄せていただきたいと思います。ご意見でも結構でございます。いつものところです。ファックスは 066809-9090 6809-9090、 E メールの場合は報道するラジオのホフです。 hou@nbs1179.com、 hou@nbs1179.com でお待ちしております。
報道するラジオ、今日の特集テーマです。集団的自衛権、安倍総理会見を切る。まずはですね、昨日の会見の模様どうだったのか、東京報道の立脇総指揮者に報告してもらいましょう。立脇さん、こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。昨日の安倍総理の会見、どういう印象だったんでしょうか。そうですね、終始こうテレビの向こう側にいる視聴者を意識した会見だったように思いました。それは感じましたね。はい。まず先ほどもありましたけども、総理の両脇にですね、大きさで言うとこう1メートル×80センチ程度のですね、パネルを2枚用意して。そんな大きいんですか、あれ。はい、結構大きいものでして、で、そしてパネルを差しながら、邦人輸送中のアメリカ輸送艦の防護と、駆けつけ警護というですね、集団的自衛権が必要な2つの具体的事例を、イラスト入りで用意してました。で、この具体的事例というのは、これは安倍総理自身が、国民や公明党の反発が少ないだろうということで選んだ2例だったということです。やはり公明党を意識し、また国民にこれだったら受け入れやすいだろうというふうに、いろんな事例の中から選んだ2つなんですか。そうですね、選んだ2つです。はい、で、特に在留邦人の輸送のパネルではですね、先ほどもありましたが、子供を抱きかかえる母親のイラストといったものをですね、おりますね、使うことでこう視聴者の感情にも訴えようという意識が感じられましたね。はい、こう視聴者もあれを見ていると、確かに集団的自衛権も必要かもと思った人も多かったんじゃないでしょうかね。自分の子供、自分の家族を、連想させるようなイラストでしたね。ですね。はい、で、そして、同じくですね、安倍総理の会見を取材していた記者によ よりますとですね、2時間以上前からパネルの準備はすでにされていて。2時間以上も前。はい。で、カメラの撮影の仕方まで調整していたと言います。すごいですね。まるで、テレビ番組のリハーサルのようです ね、パネルの写し方などね。で、そしてですね、会見場に集まった各社のテレビカメラに対して順に顔を向けて、おじいさん、おばあさんとかですね、あと皆さんのお孫さんやお子さんがなどをですね、国民に話しかけるように説明をしていたのが印象的でした。で、これがそもそもですね、この会見を午後6時から始めたのは、同じ時間帯から始まる NHK ニュースを意識したものと見られてるんです。だから6時だったんだ。はい。この時間帯は民放もすべてニュース番組を放送していてですね、最も国民に対してアピールできるテレビというメディアをこう最大限に生かした会見だったように思いました。そのあたりは非常に戦術があったんでしょうね。そうですね。はい、で、そして手元にですね、メモはあったんですけども、ほとんどそれを見ることはなくて、安倍総理自身、国民を守る責任を放棄しろと憲法が要請しているとは私には考えられませんと、そういった持論も展開してですね、限定的とは言いながらも集団的自衛権の行使を認めさせたいという安倍総理自身の、執念に近いものを感じることができました。これについてのいろんな反応があったと思うんですが。そうですね、やはり同じ与党の公明党ですね、公明党の山口代表は、安倍総理が会見で挙げた、集団的自衛権の行使が必要な2つの先ほどの具体的事例に対して、これはこれまでの政府の憲法解釈の中で対応できる部分があるのではないかと、いわゆる個別的自衛権で対応できるのではないかというようなことを発言するなど、まだ慎重な姿勢は崩して いません。はい。で、そして今後なんですけども、来週の20日からですね、与党協議に入りますが、この公明党が慎重な姿勢を崩していない以上、安保法制今の報告書に書かれていた、お互いの対立点が少ないと見られていますグレーゾーン事態。グレーゾーンの事態、はい、グレーゾーン事態というのは、例えば尖閣諸島への、軍隊ではない武装集団の上陸など、武力攻撃とまでは言えないような事態から、そういったグレーゾーン自体から協議を始めていって、その後集団的自衛権についても具体的事例を挙げながら公明党の理解を得ようとすると見られています。はい、最初に、集団的自衛権の話からしてしまうと、やはり公明党の方が難色を示してしまうというのがあるので、少しずつ、進めていきたいと。対立点が少ないところから、行きたいっていうことですか。で、まだただですね、来年春の統一地方選があることからも、
与党協議でも簡単に公明党がうなずくことはないだろうと。ただ、最終的には、いろいろ、やり取りしていく中で、最終的には落ち着きながらも、最初はそんなに簡単にはうなずかないだろうとは思われます。最終的に、どう落ち着くのか。そうですね。最終的には。落ち着かないってことになったらね、連立がどうなるなって話にもなるわけですけど。山口代表自体が、そもそも、今の時点で連立から離れることはないというふうに、すでにこう明言していることもありますので、やはりそこは落ち着くべきところに落ち着くのではないかと。はい。そしてですね、この与党協議を経て、閣議決定に向かうことになるんですけども、この閣議というのは全員一致が原則のためにですね、同じ与党の公明党の理解は欠かせないわけなんですね。で、そんな中、安倍内閣の一人である公明党の太田国土交通大臣はですね、今日の閣議後の会見で、記者から閣議決定するときに大臣は署名するのかというですね、問いにはですね、これは明言はせずですね、自公の間で議論されていくのを見ていくと述べるにとどまっております。自民と公明の間で議論されていくのを見ていくと。はい。明言は、しておりません。なるほどね。はい、これから、公明党としては慎重な姿勢をなかなかね、崩さない。そうですね。だろうとは言いつつ、落ち着かせなければいけない状況でもあるだろうという話でしたけど、はい、そうすると、安倍さんとしてはどういうスケジュールでやっていきたいと。そうですね。今後、安倍総理は、自民党と公明党の間の与党協議については、はい、そもそも期限ありきではないというふうには、これまでから述べてきたんですけども、この年末、今年の末にはですね、この有事の際に、自衛隊とアメリカ軍の役割を定める日米ガイドラインの見直しが控えていまして、自民党の、高村副総裁も、できれば、日米ガイドラインの協議が始まるまでに間に合うようにやりたいということは、つまり年末にはこの日米ガイドラインの見直しがあるんだから、今年中にやってしまいたいという意味ですね。そうですね。そう逆算していくとですね、与党協議とともにこの国会で野党との論戦を行ってですね、政府としては今国会中、今の国会中に新たな憲法解釈を閣議決定したいと考えています。今国会ってもう来月末ぐらいでしょ？そうですね。終わるの。はい。その政府としてはそこに向けてやっていきたいという思いは持っています。はい。で、そして秋には、臨時国会がありますので、自衛隊法や周辺自衛隊法などの関連法案の改正案を提出すると見られています。なるほど。期限ありきではないという言葉はあるけれども、はい。いろいろ、心の内ではスケジュールが非常に具体的にあるということですね。はい、東京報道の立脇壮志記者でした。どうもご苦労様でした。はい、ありがとうございました。報道するラジオ、今日の特集テーマ、集団的自衛権、安倍総理会見を切るです。今日は軍事ジャーナリストの前田哲夫さんとお電話でつながっております。前田さん、こんばんは。こんばんは。どうぞよろしくお願いします。毎日新聞平野です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。前田さん、今日はですね、昨日安倍総理が会見を開いたその内容、私もパッと聞いても分かりにくいことがいっぱいあるわけで、どんどんその具体的に何がどうなっていくのかというところを教えていただきたいと思うんです。はい、で、まずはラジオリスナーのチャーブカオチチさんっていうリスナーネームの方がこういうふうに聞いてらっしゃるんですね。集団的自衛権で子供や孫の命を守るってほんまですかって。逆に子供や孫を戦場に駆り立てることになりませんか？個別的自衛権じゃ本当にダメなんでしょうか？というふうに聞いていらっしゃいます。確かに前田さん、昨日ですね、パネルにはお母さんが幼子を抱いているというイラストもありますので、子供を守る、孫を守るという言葉で、このチャーブカオチチさんのに、それはどういうことなんだろう、本当なんだろうかと思った方多いと思うんですね。はい。まずはその案件から具体的に教えていただこうと思うんですけど、パネルに困難がありました。海外に、日本人が出かけていっている、ね、国際的に今いろんな人が
海外で活動しているその時に突然紛争が起きて逃げようとする日本人をアメリカが助けてくれた。そしてアメリカの艦船、船で、輸送、運んでくれている。その時にアメリカの船が攻撃を受けたならば、日本の国は攻撃を受けてないんだけれども、この船を自衛隊が守るというのがこれ集団的自衛権の一つのケースだというふうに昨日パネルに出てましたね。そうでしたね。はい、私ちょうどその時間帯講演がありましてね、あ、そうですか、実際テレビの中継を見ることができなかったんで今日新聞を読んで一生懸命復元してるんですが、今おっしゃった在留邦人をアメリカの艦船が輸送する、それを自衛隊が守らない、守れない、おかしいじゃないか、はい、集団的自衛権を行使してでもお母さん子供の命を守るべきではないかというような、確かに気持ちが国民の間にあることはそうだと思うんですが、一つ思い出してほしいのは、例えば湾岸戦争がありました、またイラク戦争っていうのがありました。あの時にもやはり在留邦人たくさんいたんですね。その時にどういうことが起こったか、民間機をチャーターして、NGO がスポンサーになってチャーターした分もあるんですし、政府が派遣した輸送機もありましたけれども、はい、危機っていうのは、そういうふうにいきなり起こるものではなくて、そういう雰囲気があって徐々に高まっていくわけで、その間に取れる措置っていうのはたくさんあるんですね。それが一つ、過去の例として、そういうふうに、民間機をチャーターして、在留邦人を運んだ例っていうのはここ10年20年の間にあるということ、もう一つ昨日の青江さんの説明でちょっとおかしいなと思ったのは、アメリカの軍艦が日本の人、子供やお母さんを運んでくる、それが危機にさらされた時に自衛隊が何もできないという設定、それはちょっとおかしいなっていう。どうおかしいですか？まずそういう事態になったらアメリカの軍艦は日本人を運ぶんじゃなくて、朝鮮半島の有事であれば北朝鮮と戦いますよね。何も日本人を輸送するためにアメリカの軍艦が動くというようなことは現実として考えにくいということがありますね。もうさらにこれに関してはもう一つ言えば、すでに日米ガイドラインという、今年末に新しいものにしようという動きがあるんですが、1997年に日米のガイドラインというのが決められて、今その枠内で日米の安保協力が進められているわけですが、その中に救援活動および避難民への対応のための措置という項目がありましてね、そこに何と書いてあるかというと、日本がその対応のあり方を決定するとともに、市として日本が責任を持ってこれに対応する、要するに日本の責任だという、安保協力の仕分けの中で、アメリカはそういうことしませんよ、それをするのは日本ですよということが、安保の協力のあり方としてすでに規定されているわけなんです、書いてあるんですか。その中で今もう日米の安保協力が進んでいるわけで、ということは安倍さんがパネルに記したようなことはまず現実にも起こり得ないと、私もなんか海外であったらアメリカが日本人を助けてくれるのかってなんか、それはね、そう、なってないんですね。決められてるんですね、日本が自分で助けますというふうに、もうアメリカとの安保の枠組みの中で決めているんですか。これはもう公文書で、日米の共同発表で、いわゆる2プラス2というような大きな高いランクで決められた文書の中に、避難民の救助にあたっては、日本が主体的に行うと、責任があるというようなことを書かれていますので、安倍さんのような例の引き方というのは、言ってみればためにする議論といいますか、何か下心があってことを行うという時に使う、ためにする議
気温という、そういう感じがいたしますね。つまり現実には起こり得ないであろう状況設定が選ばれたんですね、はい、リアリティがな い, ないってことですね。前田さん、はい、ちょっと手元の資料ではですね、その97年の話以前に、93年にですね、はい、日本の防衛当局は朝鮮半島有事の時に1万人を4日間でもう移動させるという、うん、計画まで、救出の計画までもう練ってたようですよね。はは、日本独自でね、まあ、朝鮮有事というのは自衛隊にとって一番考えられる、事態ですので、それは一生懸命やってるんですね、で97年のガイドラインの時にも日本はアメリカの協力を求めたんです、うん、そしたらアメリカがそれは日本の分野だ、うん、ということで、断ったっていうことがあって、断られたんだ、それを安倍さんどういうわけか逆の形で今蒸し返して、さらにまた自衛隊がそういう場合には攻撃しても仕方ないじゃないか、必要じゃないかという論法に使っている、これはちょっとおかしいな。自分たちの、まあ、いわゆるその政策をまだこう立案してない怠慢の部分をなんかこう唐突に持ってきたところような印象ですね。そうですね、本来であれば自分たちの責任でその救出の計画をもう練っておかなければならないわけですね、はいはい、そこに行きますと、その今度日本と韓国のご承知の歴史認識の問題で、韓国政府が日本が韓国の港に自衛隊が韓国の港に入るないし、上陸するというようなことに関して、強い拒否反応があるわけですよね、それを克服してない、できていないという、こともあって、本来ですとそういうことをきちんと日韓の間で、環境作りですね、それを前提としなければならないんだけど、安倍さんはそれはやらずに、しかしこういうところでは、アメリカの力を借りて何か、自衛隊がアメリカを守るための武力行使が必要ではないかというような言い方をするのはちょっとフェアじゃないなという気がしますね。じゃあ例えばその朝鮮有事できな臭くなってきたからって言って、民間機じゃなくて自衛隊機がそのあっちに、例えば韓国にいらっしゃる日本人の人たちを救出に向かったとしたらどうなるんですか。いや、まあ、韓国政府は今受け入れるかどうかっていうのは非常に微妙ですね。民間機はともかく、じゃまず民間機の方がリアルなんですね、そうですね、リアリティがあるんですね、はい、だ逆に安倍さんがおっしゃったこの設定はリアリティがないとはいえ、もしももしもこういうふうにアメリカの艦船でね、日本の人が運ばれてくる、で、このアメリカの艦船が攻撃を受けたということで自衛隊がその敵国に攻撃をするということをもししたらどうなるんですか。その敵国と日本が戦争状態に入るということになりますね。これは戦争状態に入るってことなんですか。そうですね、まあ、その瞬間からその国と日本との間に戦闘状態が生じるということになるでしょう。あ、そうですか。でも安倍さんは昨日戦争できる国になるというのは誤解であるっておっしゃいましたよね。そうですね、今の話だと戦争状態になるっていうのは どう考えたらいいんでしょうか。安倍さんはその集団的自衛権の容認の解釈は限定的に行うんだ、はい、全面的に集団的自衛権行使容認をするのではないんだ、限定されているんだ、というようなことを強調しますが、状況は限定できない、そうです、ね、勢いがつきますと、もう歯止めがかからない、もう現場の論理あるいはそこのリアリティが全てを支配することになりますから、もし、日本の護衛艦がアメリカの軍艦を助けるために名目は何であれ、攻撃した相手の船を攻撃する、あるいは飛行機を撃墜する、はい、
ということになれば、どうなります？その瞬間から日本とその国が戦闘状態に入る。まだ日本が攻撃されていない、攻撃されているのはアメリカの軍艦で、アメリカの軍艦の中に日本人がいるという状態であっても、しかし事態はそこからその国と日本とが交戦状態、まあ、戦争に入るということになりますね。するとその国が日本の国土、港、空港、軍事基地を攻撃するかもしれない、まあ、そういうことは考えられる。そういうふうに弾みといいますか、限定すると言いながら事態は限定できずにむしろ拡大していく、まあ、そこが戦争というものの恐ろしさといいますか、制御できない事態という世界が広がっていくわけですね。だからどこまでがこう限定かというのを、その基準がないわけでしょ、今の安倍さんの限定というのが、はい、昨日も記者の質問出てましたけど、それは明確に答えてなかったですよね。そうですね。それで今のお話も家庭に家庭を積み重ねた話で、どれだけこう現実性があるのかなという疑問が湧くんですけども、家庭に家庭を積み重ねてますし、机上で一生懸命考えたモデルを組み合わせてやっているので、しかし戦争というのは現場で起こるものですし、そこでは全く違う論理といいますか、勢い、弾みというのがありますから、それを限定したり制御したりするというのはもう困難ですし、あらかじめ予測することも不可能なんですよね。今の話でもアメリカの艦船が、まあ、日本のその人を乗せられているということであれば、日本の艦船はまずその人たちの救出に当たりますよね。攻撃するという、本来的な任務としてはそういうことですよね。そうですよね。そしたらそれは一種のこう自衛権の、個別的な自衛権の発動で国民の命と安全を守るための行動ということで、今の憲法ではそこはまあ認められるわけですよね。そうです、それは日本の領海内であれば問題なく、日本の個別的自衛権、日本が攻撃された、それを、に対する反撃である、必要最小限度の武力行使であるということでできますが、限定すると言いながら、しかし昨日の報告は、それは地理的にどこなのかということを明確にしているわけではない。分からないですね。石破さんのように地球の裏側でもというような発言も出てくる、まあ、こっちの方が正しいわけですよね。集団的自衛権の行使を地理的に限定するなどということはできませんし、ですから、まあ、個別的自衛権という日本の領土、領海、領空の内側で起こったことに関しては、日本が武力行使を持っても国民の生命、身体を守るということはちゃんとした権利があるわけですが、そこを外しますと、もう何が起こるかわからないような世界に入ってしまう。集団的自衛権というのはそういうものでもあるわけですよね。くどいようですけどね、その日本人がじゃあ海外で何か紛争に巻き込まれようとしていると、で民間機で助けられる時はいいですけど、ね、民間機がもう行くのも危ないっていうような状況もありうるかと思うんですよ、はい、そんな時はどうするんですか、助けられるんですか。私昨日は九州におりましてね、今朝は西日本新聞を読みましたらば、中村哲さんというアフガニスタンで人道支援をしているペシャール会の、お医者様がいらっしゃるんですね。お医者さんですね、中村さんのインタビュー、昨日の安倍さんの会見を聞いたインタビューが載ってました、そこにはですね、安倍首相は記者会見で、現状では海外で活動するボランティアが襲われても自衛隊は彼らを救うことはできないと言ったそうですが、全く逆です、命を守るどころかかえって危険です、私は逃げます、と中村さんは言っておられるんですよね。ですから、アフガニスタンが
そうですし、ソマリアもそうですけれども、まあ、日本人が世界で活躍しているところってたくさんあって、そこは必ずしも治安がいい場所だけではない。ですから外務省はいつも危機情報というのを出して、旅行しないようにとか、ここには気をつけろというようなことを常に出してます。数十カ国がそういう警告の対象になってます。ですからそういうところに日本人が危険にさらされるから自衛隊を出すんだというようなことを当てはめれば、もう年中どこにでも海外派遣しなければならないわけで、そしてあれですかね、中村哲さんの言葉を借りれば、自衛隊が助けに来るという名目であれ、自衛隊に来てもらったら余計僕が危なくなるっていう、そういう意味をおっしゃってるわけですね。中村さんはそういうふうに、かえって危険だ、自分個人で退避した方が安全だという意味をおっしゃってるわけですか。そうですね、それだけではない。例えばその日本の企業が活動しているようなところで、人質が起こったりテロが起こったりするというようなことも、アルジェリアの人質事件もかね、思い出しますよね。その通りですね、ただしかし基本的にその国の政府、その国の治安機関が一義的に対処することであって、もし自衛隊がそこに行くということになると、その国の主権侵害ということになるわけですよね。その国の政府が日本に対し要請してくれば別ですが、そうではないこっちから出ていくというようなことになると、これはその国の主権を踏みにじるというようなことにもなりかねないわけで、大変そのあたりは微妙な問題を含むわけです。かつてイスラエルがアフリカの国に無断で、特殊部隊を派遣して自国民を救出した、これ、そして成功したんですが、しかし大変険悪な国際関係を作るというようなことがありました。ですから、非常に慎重にやらなければならないことであって、あまりセンチメンタルにって言いますか、自国民が危険にさらされているからということで、どこにでも自衛隊を出した方がいいというふうなことになると、かえって、国際関係を緊張させることにもなりかねないという側面がありますね。じゃあもう一つ伺いますけど、駆けつけ警護っていう言葉があるんですね。自衛隊と共に汗を流している他の国の部隊から救助してもらいたいと連絡を受けたら助けに行くっていう話なんだそうですけど、これはそうですね、これもそうですが、妖刀苦肉という言葉がありますよね。羊の頭を掲げて犬の肉を売るという、ような意味ですが、集団的自衛権とこの駆けつけ警護っていうのは全然別物なんですよね。あ、そうなんですか。これは国連の行動ですから、集団安全保障というような言葉で説明されます。集団的自衛権というのは、これは公衆同盟といいますか、2国間あるいは複数国間の軍事同盟で、武力行使を助け合うというような関係で、集団安全保障というのは国連の名のもとにおける平和の破壊、秩序の維持に対する制裁、それが PKO、 その一つの形態が PKO、国連平和維持活動と呼ばれるものなのですね。それに日本はカンボジア以来参加しておりますけれども、ここは国連の事務総長が任命した現地指揮官、軍人である場合もありますし、カンボジアのように明石康さんのような文民が現地指揮官になる場合もあります。その現地指揮官と自衛隊が契約して、日本政府が契約してですが、任務が決まるわけですね。カンボジアですと道路の補修と橋の架け替え、ルワンダですと難民救援と水の補給、というような任務が決まるわけです。その任務の範囲内でしかしないし、また命令も来ない。だから
駆けつけ警護なんという任務がいきなり降ってくるということは実際には考えられない。そうなんですか。これもリアリティがない、ないし、家庭に家庭を重ねた机上の空論、の典型的な例ですね。実際にそういう、まあ、戦闘任務といいますか警護任務に当たるのはそうですね、例えば、まあ、パキスタンの陸軍とかフィジーの陸軍とか、まあ、それをもっぱら専門にしているようなところがあるんですね、はい。それはどういうことかといいますとね、国連 PKO の歩兵部隊には俸給が賃金が支払われるんですよ。1万円以上1日になります。それで何百人も出して6ヶ月間も駐屯しますと、フィジーのような人口100万の国にとっては大金が入ってくるわけですね。PKO が一つの産業になっているというのがフィジーの典型的な例なんですが、まあ、そういう国はそういう戦闘任務といいますか、国連の任務達成のための武器使用、つまり戦闘任務みたいなことをやる、まあ、駆けつけ警護専門の部隊みたいなもんですね。まあ、こういう人たちがもう現存しているわけで、そこに自衛隊が入っていくと自分たちの場所を荒らされたっていうふうに反感が出るかもしれません。つまり全く違うカテゴリーといいますか、違う分野のことを何か日本人のボランティアが襲われたらというような、日本人に引き寄せて、新たな任務を認めてもいいではないかという言い方をする。それは第一に集団的自衛権の行使とは全く違う異なる分野の出来事であるということと、それから日本の PKO 部隊はもう最初に決められた任務で行ってて、間違っても国連からそういう駆けつけ警護なんかを要請されるということはないということを踏まえた上で議論しなければならないと思います。あ、そうですね。文書でこれちゃんと国連と交わすんですよね。はい、そうです。まあ、いわゆる後方支援に徹するということで、まあ、ずっとやってきてうまくいってるわけですよね。もうそれで全然問題もなく来てるわけで、何も新たな任務を買って出る必要はないと思いますね。じゃあ次にグレーゾーンの事態って言われてるのがありますね。安倍さんがおっしゃってた武装集団が日本の離島に上陸したらっていう、はい、まあ、漁民を装って武装集団が日本の離島に上陸したら自衛隊が対応するっていうの、これは実際あり得るんですか。これもまあ、耳には入りやすい議論ですよね。特に尖閣で日常的に中国との間に一触即発の関係がある、まあ、そういう中でこういう議論をしますと、もしや中国の武装漁民が尖閣を上陸して占拠するんではないかということが耳に入りやすい。しかしそういうことを現実の問題として考えると、もしそれを中国政府が許したとすると、それは中国の国内犯罪、国内的な統治の欠陥を世界にさらすことですよね。ですから中国には統治能力がないんだということを示すものであって、何よりも中国政府がそういうことを抑えるはずです。そういう動きがあれば港を出る前に中国政府がそれを抑えて、怒らないようにするはずです。また毎日仮に中国政府がそういうことを偽装して後押しして上陸させるとすれば、中国は犯罪者集団を輸出したという、もうこれはさらにそれを上回る国際的な非難を受けるに違いないわけで、どちらにしてもどちらのケースも静かに考えてみれば、そんなことをして得をするのは誰かっていうと、中国はもう政府も得どころは得は一つもないわけですよね。現実にそういうことが起こるというふうにはとても考えにくい状態なんだけど、何かその偽装漁民の
上陸というようなことが一人歩きし、それを、まあ、グレーゾーンという言葉で、形容する、まあ、グレーゾーンというのは戦争ではないが平時ではない灰色の領域ということですが、その灰色の領域こそ実は外交の領域、外交ね、戦争の領域ではない、自衛隊の出番でもない、むしろ外交が、外交官が腕を見せる外交の働き場所がグレーゾーンであって、グレーゾーンを自衛隊の文書に持ってくるんじゃなくて、グレーゾーンは外交聖書とか、外交の目標に掲げるべき言葉なんですが、なぜかちょっとこうずれて、ましてね、それをマイナー自衛権とか、まあ、自衛権の小さなものというようなことで何か軍事の論理に引っ掛けようとする、これもためにする議論の一つではないかと。ここぞ外交なんですね、あのでも昨日安倍総理おっしゃったのは、こうした集団的自衛権のいろんな整備をすることでかえって抑止力が高まるんだと、だから日本は戦争に巻き込まれないようにするために大切なんだっていう論理でしたよね。抑止力が高まるんじゃなくて、それは正確に言うと軍拡のシーソーゲームに火をつける、ということではないでしょうか。日本が抑止力が高まったというふうにもし思うとすれば、それは相手の国、例えば北朝鮮あるいは中国にとってみれば脅威と不安が高まるというふうになるはずです、で向こうもその脅威と不安を抑えるために軍備拡張をするでしょう。すると向こうはそれで安心する、しかし向こうの安心はこっちには不安と脅威になって跳ね返ってくる、でまた日本は抑止力を強めるために軍拡をする、すると相手にはそれが脅威のメッセージとして発信されるという、まあ、軍拡のシーソーゲーム、冷戦時代のアメリカとソ連はそれを核競争、核軍拡競争という形で、やりましたし、ソ連が崩壊するまでそれは続きましたよね。ですから安倍さんは抑止力を高める強めるというけれども、しかしそれが発信されると向こうにとっては不安と脅威が日本から発信されたと受信されてしまう、それに対抗して向こうは新たな軍拡に着手する、するとまた我々はまた第二次の抑止力の強化をしなければならない、つまり危険性の方が高まるんだというのが前田さんのお考えだということですね。抑止力が強まるという安倍さんの言い方は、そういう軍拡の応酬になって、跳ね返ってきて常に、まあ、軍拡をしなければならない、安倍さんは、まあ、軍拡をするんじゃないんだというようなことを言いましたけれども、しかしそうはならないですね。軍拡しなければ抑止力を強めるということにはならないと思います。はい、今日は軍事ジャーナリストの前田哲夫さんに伺いました。どうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。